宝塚医療大学はこちらをご覧ください。ここでは取得できる資格について紹介されています。宝塚医療大学の柔道整復学科と鍼灸学科では、柔道整復師や鍼灸師といった医療系の資格と、さらに高校の保健体育の教員免許が両方取れるんです。例えば高校の部活動などで怪我への対処法に詳しい先生が指導してくれたらいいですよね。スポーツに真剣に打ち込もうという生徒にとってはとっても頼れる存在になると思います。これらの国家資格を両方取る場合、多くは大学に4年間通った後で専門学校に行く人が多いそうなんですが、宝塚医療大学では4年で済むということなんだそうです。なかなか活用しがいのある組み合わせかもしれませんね。